はいどうも皆さんプロスペです。北陸三県というのは、7地方区分上は中部地方に含まれますが、北陸エリアは独自に国の機関が置かれることも多く、独立性が高い地域です。この三県の中心都市は、しばしば金沢であると思われがちですが、いろいろとデータを見てみると、実は富山も意外といい勝負をしています。というわけで今回は、金沢と富山の両都市を様々な面から比較し、北陸で一番都会なのはどっちかを決めていきたいと思います。まず両市を人口面で比較してみると、人口と人口密度ともに、金沢市が富山市を上回っています。ですが、富山市と金沢市の人口は僅差であり、そこまで人口規模に差があるわけではないことがわかります。しかし、この値は森林や農村部を含めた地域全体の値であるため、あまり参考にならない部分があります。なので、ある程度市街化された地域である、人口集中地区のみでの比較も行ってみましょう。両市を人口集中地区で比較した場合でも、人口と人口密度ともに、金沢市が富山市を上回っているのは同じです。しかし人口を見てみると、地域全体で比較した場合と比べて、金沢市と富山市の差がさらに開いてることがわかります。このようなことになっている原因はいくつか考えられますが、最も大きな要因は、富山市が平成の大合併によって地域を大きく拡大したことでしょう。富山市は2005年、周辺の6町村と合併して、その面積を約6倍にまで増やしました。最新のデータを見てみると、富山市の人口のうち10万人ほどは、合併で拡大した地域の人口となっています。その一方で金沢市は中心市街の規模が大きく、平成の大合併期に一度も合併をしていないにもかかわらず、富山市の人口を上回っています。人口集中地区の指標は、このような事情をわかりやすく反映していると言えるでしょう。次に両市を経済面で比較していきましょう。経済面の指標としては、市内総生産が一番わかりやすくていいのですが、金沢市の市内総生産のデータがありませんでした。そのため今回は、企業の生産活動によって新たに生み出された価値を表す指標である、付加価値額を使っていきます。両市の付加価値額を比較してみると、金沢市が富山市をわずかに上回っていますが、こちらは人口以上に僅差であることがわかります。全国順位で見ても金沢市が24位、富山市が25位となっていることから、金沢市と富山市は、経済規模ではほぼ互角であると言っていいでしょう。産業別に見ると、商業では金沢市が富山市を、製造業では富山市が金沢市を上回っており、両市で都市の性質が少し異なることが伺えます。都会といえば多くの企業が立地しているイメージなので、両市を企業面で比較してみましょう。事業所数と上場企業数を比べてみると、どちらも金沢市が富山市を上回っていますが、上場企業数は結構な僅差となっています。このように、立地する有力企業という面でほとんど差がないことが、経済規模でほぼ互角となっていることにつながっているのでしょう。都会といえば買い物客で賑わっているイメージなので、両市を小売面でも比較してみましょう。両市の年間小売販売額を比較すると、金沢市が富山市を上回っています。しかし、これは郊外地区も含めた地域全域の値なので、中心繁華街を比較するにはまた別の指標が必要となります。中心繁華街を比較するにあたっては、商業統計で見ることができる、商業集積地区別の年間商品販売額が参考となるでしょう。今回の動画では、金沢市は、小山神社前交差点を中心に半径800メートル、富山市は、富山地方鉄道の桜橋停留所を中心に半径800メートルを目安とし、この範囲内の年間小売販売額を、両市の中心繁華街の指標として使っていきます。町の名前で言いますと、金沢市は香林坊、富山市は総川と呼ばれている地域を中心とした範囲です。この指標で両市を比べてみると、金沢市が富山市を上回るのは、地域全域で見た時と変わりませんが、差がさらに大きくなっており、金沢市の中心繁華街が発展していることがわかります。実際、香林坊には中高層のビルが所狭しと並んでおり、かなり都会的な印象を受けます。金沢中心部の都会的な街並みは、北陸の中心都市が金沢であるという認識が広がっている、大きな原因の一つなのかもしれません。小売関連では百貨店も、都会なところにあるイメージなので比較してみましょう。両市の百貨店の店舗数を比較してみると、金沢市が富山市を上回っており、このことからも、金沢の中心繁華街の強さがわかります。都会といえば交通が発達しているイメージなので、両市を交通面で比較してみましょう。まずは両市の代表駅である、金沢駅と富山駅の乗降客数を比べてみようと思ったのですが、集計方法の違いなどの原因により、正確に比べることは難しそうです。それでも IR 石川鉄道の金沢駅を、通過人員分を除外するために半分にして無理やり比較すると、金沢駅の乗降客数が富山駅を上回っています。
ただ、富山市には路面電車もありますし、実際のところどうなのかはよくわかりません。駅の利用者数を見たので、それ以外で交通に関わるところを見ていきましょう。まず、金沢市と富山市は、北陸新幹線の最速達列車が停車するという点では共通しています。しかし、現在は北陸新幹線は金沢駅で途切れており、金沢駅は、北陸新幹線と、大阪、名古屋方面へ向かう特急列車の乗り継ぎ駅となっています。ただ、これは北陸新幹線敦賀延伸までの次元的なものですし、無視してもいい違いでしょう。他の特急列車で見ると、金沢からは能登半島方面へ向かうものが、富山からは飛騨方面へ向かうものが運行されており、似たような感じになっています。次に、両市の路線網を比較してみると、富山市では愛の風と山鉄道線が、金沢市では IR 石川鉄道及び北陸本線が、それぞれ市の中心路線となっています。重要となるのは、それ以外の違いです。金沢市では、中心路線以外は北陸鉄道のみ路線が、それぞれ別の駅から伸びているのみであり、路線網はあまり発達していません。一方で富山市は中心路線以外でも、富山駅から JR の高山本線や、富山地方鉄道の路線が各方面に伸びており、市の人口規模の割に路線網が発展しています。余談ですが、このように鉄道が整備されているため、富山県は47都道府県で唯一全市町村に駅があるという話が、たびたび紹介されていたりします。これに加えて富山市には、LRT の成功例として名高い路面電車もあることを考えれば、交通面では富山市の方が金沢市より優れていると言っていいでしょう。都会は地価が高いイメージなので、両市を地価で比較してみましょう。平均工事地価と最高路線価を比べてみると、どちらも金沢市が富山市を上回っています。これは、人口集中地区や中心繁華街での比較でも現れていた、金沢の中心部の強さを反映した数字であると言えるでしょう。都会といえば高層ビルが多いイメージなので、両市を高層ビルの面で比較してみましょう。100メートル以上高層ビル棟数を比べてみると、金沢市と富山市どちらも一棟となっています。両市は80メートル以上の高層ビル棟数でも、4棟で同じ数となっており、高層ビルという面では互角であることがわかります。ここまでは市内のみでの比較を行ってきましたが、都市は行政区分で決まるわけではないため、市の範囲を超えた比較も必要です。というわけで都市雇用圏という、通勤率によって都市の範囲を決定する方法を使って、金沢と富山を比較していきます。金沢と富山の都市雇用圏を比較すると、都市圏人口と域内総生産ともに、富山が金沢を大きく上回っています。地域での比較だと、金沢が富山を上回ることが多かったので、この結果は少し意外ですね。どうしてこのような数値になるのか、それは、富山都市圏の構造を詳しく見てみるとわかります。富山都市圏は、富山県内全域を範囲としており、小松や七尾などを取り込めていない金沢都市圏に比べると、かなり広い都市圏になっています。これだけ見ると、富山市は富山県内において圧倒的な拠点性を発揮しているように見えるのですが、詳細なデータを見るとそうとも言い切れません。都市雇用圏における郊外地域の条件は、基本的に中心都市への通勤率が 10% を超えていることです。しかし、富山市の郊外市町村のうち通勤率 10% を超えているのは、実は14市町村のうち6市町村のみなのです。にもかかわらず、富山都市圏の範囲が県内全域となっているのは一体なぜなのでしょうか？これには、二次郊外という考え方が絡んできます。二次郊外というのは、ある自治体から中心都市の郊外地域への通勤率が 10% 以上の場合、その自治体は、中心都市の二次的な郊外であるとみなす考え方のことです。なお、二次郊外への通勤率が 10% 以上の自治体は三次郊外、三次郊外への通勤率が 10% 以上の場合は四次郊外とみなされます。このようなルールによって、富山都市圏は県内全域まで拡大しているわけですが、実はこれは結構奇跡的に成り立っていることだったりします。例えば高岡市は、富山市の郊外地域である射水市への通勤率が 10% 以上であるため、富山市の二次郊外となっているわけですが、その通勤率は 10% を大きく超えているわけではありません。また射水市からの通勤率は富山市と高岡市であまり差はなく、あと 4% ほど高岡市への通勤率が高ければ、射水は高岡と一緒に富山都市圏から離脱することになります。また東側に関しては、そもそも魚津からして、富山市への通勤率は 10% ギリギリです。加えて魚津市は、富山市への通勤率より黒部市への通勤率の方が高いので、本来なら黒部都市圏になるはずなのですが、黒部が中心都市の条件である、人口集中地区人口1万人以上を満たしていないため、富山都市圏になっているという事情があります。
こういったことから考えると、富山都市圏というのは実質的には、富山、高岡、黒部の3つの都市圏が、射水と魚津という中間地点を介して融合したものと言えます。その一方で金沢都市圏は、すべての郊外地域で金沢市への通勤率が 10% を超えており、富山市の通勤率 10% 圏よりも、金沢都市圏の方が人口が多くなっています。そうなると、富山都市圏の規模が金沢より大きいというのを、素直に評価していいかは怪しい気がしてきます。ただ、一応二次的な郊外でも郊外であることには変わりありませんし、富山県第二の都市、高岡から富山の通勤率も 10% に近い値ではあるので、とりあえず、都市圏で見ると富山の方が優れているということにしておきましょう。市の範囲を超えて比較をするという意味では、それぞれの都市の拠点性というのも大事になってきます。拠点性に関する指標としては、まず輸入人口及び流出人口が挙げられます。流入人口というのは、域外からある自治体への通勤、通学者数のことであり、流出人口というのは、ある自治体から域外への通勤、通学者数のことです。流入人口が多いところは拠点性が高く、流出人口が多いところは拠点性が低いと考えればいいでしょう。金沢市と富山市を比較すると、流入人口と流出人口ともに金沢市の方が多くなっています。金沢市について、流出人口が多くなっているのは、金沢と一体的な市街地を形成する、白山や野々市へ一定の流出があることが原因だと考えられます。流入人口が多くなっているのは、金沢都市圏の郊外地域全自治体で、金沢市への通勤率が 10% を超えていることと関連しているのでしょう。富山の方が都市圏の規模は大きいので、拠点性を発揮する人口は多いと言えますが、都市圏内での拠点性となると、金沢の方が優れていると言えます。流入人口及び流出人口に関連する指標として、中間人口及び夜間人口が挙げられます。夜間人口というのは、その自治体に常住している人の数のことであり、中間人口というのは、夜間人口から流出人口を引き、流入人口を足したもののことです。そして、中間人口を夜間人口で割った値を、昼夜間人口比率といい、一般的にはこの数字が大きいほど、拠点性が高いとされています。昼夜間人口比率を比べてみると、金沢の方が富山より高くなっています。金沢市は富山市よりも夜間人口が多いにもかかわらず、昼夜間人口比率も上回っているあたり、金沢市の周辺地域における拠点性の高さが伺えます。金沢市の中間人口が50万人近いというのも、結構印象的な数字です。より広い範囲での拠点性を見るという面では、国家機関や企業の支社なども拠点性の指標となります。まず国家機関という点では、金沢に北陸財政局や金沢国税局といった、北陸3県を管轄する機関が集中しており、金沢は北陸の公的拠点都市であると言えるでしょう。しかし企業という面で見ると、富山に北陸支社を置いている企業も多く、北陸3県を担当する電力会社である北陸電力が、富山市に本社を置いているということもあり、金沢に集中しているとまでは言いづらい状況です。ただ、金沢に北陸支社を置く企業もありますし、国家機関のことも考えれば、金沢が北陸の拠点都市と考えるのは妥当でしょう。さて、ここまで金沢と富山を様々な面から比較してきましたが、結局どちらが都会なのでしょうか？金沢は、地域の規模が大きく、多くの国家機関が集中する北陸の拠点都市です。一方で富山は、都市圏の規模が大きく、路面電車に代表される交通網が発達しています。これらのことを総合的に考えて、今回は金沢の方が都会だと判断しました。やはり世間で北陸の中心都市と言われてるだけあって、金沢は強かったです。ただ、様々なデータを見ることで、金沢と富山は意外と僅差であることを確認できたので、その点は面白かったですね。今回は金沢の方が都会という結論にしましたが、都会というのは絶対的な概念ではないので、何を重視するかによって全然変わってくると思います。ですので、異論反論があったらどんどんコメント欄に書き込んでいってください。はい、というわけで今回はここまで。それでは皆さん、また今度。